写真拡大。DeNA 広島、26日、横浜スタジアム。広島が6点差で迎えた8回に DeNA 救援陣を攻め立て、1点差まで追い上げた。DeNA の先発平良から西川、阿部の連続二塁打で1点を返すと、1対1、三塁としてから松山が2番手石田から犠飛を放ち4点差とした。ここで投手はパットンにスイッチ。西一塁から堂林が6号ツーランを放ち2点差にした。続く相澤は2者連続弾となる1号ソロを右翼スタンドへ放り込み1点差まで追い上げた。なおも田中広志、代打の長野と連打で鈴木西1、3塁になったところで投手は三島に交代。打者一巡して西川に同点の期待がかかったが空振り三振に倒れた。